マイナス10キロ綺麗に痩せる佐藤すみかです。よくダイエット中でも食べていいおやつって先生何かないんですかっていうご相談をね受けます。そうダイエット中でもねおやつ食べたいですよね。私だってそうです。なのでそのお気持ちがよくわかります。そこで今回の動画ではダイエット中でも安心して食べることができるおやつのその選び方特徴がわかるんですね。なのであなたがダイエット中でも何かちょっとおやつ食べたいなとお考えであればぜひ最後までご覧ください。今回のテーマはこちら、ダイエット中におすすめのおやつということで、痩せるおやつトップ3選んでまいりました。ぜひ最後まで楽しみにご覧くださいね。ではお話の流れはこちらです。1. なぜダイエットにおすすめのおやつなんでしょうか。 2. おすすめのおやつトップ3お伝えしていきます。では1つ目の項目、なぜダイエットにおすすめのおやつなんでしょうかという理由はこちらです。ポイントは食品添加物が含まれていないからなんですね。私はこの YouTube チャンネルでお伝えしている食品はもう全て無添加のものをね大切にしてお届けしてるんですね。なぜかというと、例えばこういった化学調味料、よく原材料名を見ると調味料カッコアミノ酸などと書いてあるような、実はグルタミン酸ナトリウムという化学調味料であったり、また人工甘味料と呼ばれる糖質ゼロとかノンシュガーとかね、カロリーオフとか一見良さそうに書いてあるものが実は逆に糖分、要は甘い味がするのにカロリーがないっていうことは、どんどん甘いものがやめられない、止まらないっていう、その脳のね指令がちょっとおかしくなってしまって、結果太ってしまうということになってしまうからなんですね。なのでこういった食品添加物が入っていないおやつを食べることで、結局あなたの腸や肝臓に負担をかけることなく、そして痩せホルモンを作る材料をねしっかりと作ってもらえるようにするためにも、こういった添加物を摂るのはおすすめできません。それが痩せるポイントになるわけです。では流れの2つ目の項目です。トップ3ということで、今回私が選んだのはセブンイレブンの秋のダイエットにおすすめの美味しいおやつ3つ選んできましたので、まず第3位からお伝えしていきます。第3位はこちらです。じゃん、かわいいでしょう、これ何でしょうということでですね、これはですね、焼き芋の風味豊かな安納芋の羊羹になります。でこちらですね、1本あたり148キロカロリーで56グラムになっています。でこちら原材料名を見てみますと、もうすごくねシンプルなんですよ。こちらお砂糖過去国内3、さつまいもと寒天のみ、この3つだけで無添加のおやつということになります。でこちらですね、ほんとプニプニしてて、もうあのサイズがいいですよね。食べ過ぎなくていいっていう、これすごくポイントじゃないですか。ついついあると食べるじゃないですか、やっぱりもうどうしても一回食べちゃうとやめられない、止まらないってね、私もそうですから本当よくわかります。なのでこういったね、最初からこうミニサイズを選ぶっていうのもポイントですよね。でここでちゃんとオープンと言って、こう手をね汚さないように、もう普通にこうやってねここからこうペリペリっと開くことができます。ちょっとね味見してみたいと思います。さあ、あ、綺麗、さすがお芋の羊羹、黄色です。よいしょ、ほら黄金色のプルンプルン。ではいただきます。ちょっといいですか、ちょっとどうかな、あ、柔らかいですね、普通の羊羹にも、なんかもう練り合うみたいな感じです。いただきます。これあのもう羊羹なんですけど、もう焼き芋そのままそのもの、もうお芋を食べてる、もちろんそうなんですけど、なんていうの、羊羹っていうのもお芋食べてる感覚ですね。わあ、めちゃくちゃ美味しいです、ね、この量だったらもうたまにはいいじゃないですか。ダイエット中でもちょっとお砂糖は入ってますけど、あの無添加ですからね、この量でしたら時々チートデーにね召し上がっていただいても十分だと思います。でその時よくよく噛んでくださいね。それでは第2位はこちらです。じゃん、カルシウム入り卵ボーロになります。1袋あたりが 100g 入ってまして、391キロカロリーです。でこちらですね、タンパク質もやっぱり取れるんですよね。 1.3g
そして食物繊維も取れます。あとカルシウムが豊富で 181mg 入っています。でメインの原材料はやっぱバレーショ澱粉ということで、じゃがいもですね。でこちらもプラス卵も入ってますから、もう栄養価の高いおやつになっています。ちょっと開けてみたいと思います。これ便利なのが、便利なチャック付きということでね、あの食べ過ぎ防止にもなりますよね。これがやっぱりこう全部チャックないとちょっと一気に食べたくなっちゃうとこだと思うんですけども、チャック付きは保存が効きますので、一気にね食べないようにしてくださいね。この量でしたら、そうですね、やっぱ5、6回ぐらいに分けて召し上がるといいと思います。あ、いい香りですね。なんか卵ボールとか見たら、あの子供の頃思い出しませんか？私、まあ、自分もそうですし、娘にも食べさせてあげてましたけど、ちょっといただきますね。分かります？口の中でこう溶けていくあの感じ、優しい味がします。で甘さも控えめで、すごくおすすめです。なのでちょっとね欲しいなっていう時は、こうした無添加で栄養が含まれているものを選んでみてくださいね。それでは第1位はこちらです。はい、栗本来のホクホク食感、有機むき甘栗になります。これオーガニックなんですね。これすごく安心安全です。で 80g×3 袋入っていまして、1袋あたりが 152kcal、 タンパク質が豊富、 3.6g も取れちゃいます。でも完全に有機栗のみでできている甘栗なんですけども、ちょっと開けてみましょうね。どんなになっているんでしょうか。あ、こんな風にこうなっていて真っ白い。このパッケージが3袋入っています。ちょっと開けてみましょうね。有機栗ですよ皆さん、あの大事ですよね。甘栗いっぱい入ってますけど、あの本当にやっぱり有機栗ではないとちょっと安心安全ではないので、気をつけてください。あ、すごくね、あの形も全然崩れていなくって、見てください、綺麗な栗が全部入ってます。ではいただきます。やっぱり有機栗だなっていうクオリティの高さを感じます。さあ、いかがだったでしょうか。ダイエット中に食べることができるおやつのポイントは、無添加であることと腸内環境を整える食材であることでしたね。で今お伝えしたのは本当にもう秋ということで、お芋だったりじゃがいもだったり栗だったりということで選んでみました。ぜひあなたのダイエットにお役立ていただけたらとっても嬉しいです。この動画のお話は以上になります。役に立ったなと思っていただけましたら、いいねボタンやチャンネル登録していただきますととっても嬉しいです。それでは次回の動画でお会いしましょう。